これでも僕はその海はそのあんまりよくわかんないけど、それはでもよくそんなことやったなって思います。いや、で、やっぱり例えば深さなんて色でわかるんですよ。あの濃いの、黒に近いブルーが深いと、それがコバルトブルーになって、濃いコバルトブルーから薄いコバルトブルーになって、エメラルドグリーンのその濃いのかもしれなくて、それでも透明に近くなったらもうサンゴ礁になる。だから目でわかる。だから海底だからですよ。すごいですよね。ここまでやると極端を突き詰めると深く見えるしね、自然がね。海図がない区間ってどのくらいだ、その島から島って海しかない区間って一番長くて、島影と星昨日もこんな感じだった。それはすごいな。ちょっと僕もそれこの間その映画見て、北極で地図ないしでも一体どうなるかなって考えてるけど、まあ、死ぬだろうなと思って。風船乗ってない。でも面白いよ。今東大、ね、日本代表する探検家の二人で話してるんだよね。まあ、ということで終わりましょうか。それで、さっき言いましたように、その2010年のスレンさんの今のお帰り途中の階段に貼ってあります。で、もしかして今日はあの2度目か3度目でご覧になって、あの羊基金も寄付したよとか、あのチャリティー映画祭に来てくれたよっていう人は、ちょっと、まあ、古い報告なんですけど、あの報告のペーパー置いてありますんで、実は最新情報であのモンゴルでその世話してくれてるアハンさんっていう人が最新報告に来てくれるはずだったんですけど、ちょっと都合で来られなくなったんで、ちょっとデータ古いんですけど、一応置いてあります。あ、そういえば3日前でフェイスブックでナランさんっていう、あのプーずっとプージェと付き合ってる時に一緒に通訳としていてくれた人が、あの途中で韓国に出稼ぎに行っちゃって行方不明だったんです。そのフェイスブックでつながったんです。で、今度はずっと知らなかったんです。プージェが亡くなったんで知らなかった。で、最近知って、それであのなぜ彼女は日本語を勉強したい、通訳になりたかったかというと、僕と付き合ってることもあるけども、やっぱりそのが通訳、いや、あ、こういう仕事があるんだって言って、まあ、外、今まで考えたことない仕事に、で、なりたいって言った、その彼女ですね、ナランさんという、その人と、でもう電話で、もう今、すぐ話す、電話で話したら、今度は一緒に墓参り。なんか3日前に続いたんですけど、じゃあ続きがもし機